さあどうもよろしくお願いいたします。なんかはしゃげるような空気じゃないけど。いやそうなんですよね。そうなんですよ、はい、いや今回は韓国のはい、ライブのスポンサードをしていただきます。いやいや、ありがとうございます。いよいよ明日ですから。もう明日ですね。明日出国して明後日。あの一人はもう出国しました。あ、え、早くないですか。はい。あと二人は今日出国して、はいはい、明日続々と芸人が行って、僕も明日夜。そうですよね。ただここに来て本当にありがたいお話をいただきました。こんなにギリギリまで。はい。電気製品認証協議会さん。はい。の今日事務局。事務局です。で目の前に。いらっしゃるのが事務局長、はい、私人生で事務局長って方と話すの初めてです。僕とは真逆のとこにいるような方の気がするんで、はい、でもいろんなお話をお伺いしたいと、はい、すいません今日よろしくお願いいたします。あ、よろしくお願いします。お願いいたします。どうしてですか、そのいろいろあの情報入れれば入れるほどこのお笑いと無縁というか、そのそんなことなかったですか。あのやはり消費者の方が今の現状を日本でいろんな電気製品が販売されている現状を正しく認識されてなくて、値段につられて安いのを買って失敗したりっていう。なるほど。結構多いもんですから、今日は吉村さんが消費者の代表として。あ、私消費者の代表ですか。あのすみません、自覚なく来てしまいました。芸人じゃなくて、ね、あ、すみません。じゃあ代表として来ました。はい、僕猫を飼いましたよね。それでネットで猫と遊ぶ道具を買ったんですけど、安かったから、そしたらもう2日で車輪が取れてですね。もう何も動かない状態のもの。そういうところ僕確かに甘いです。安ければいいかなみたいな、そういうものを買ってしまいますんで、ちょっと今日よろしくお願いいたします。じゃあよろしくお願いします、はい、平井事務局長。すみません。すごいですね、なんかすごくないですか。いやいや久しぶりですこの感覚。あの進路相談して学年主任に怒られた時思い出したなかなか対面で話すこともないです、ね、ないです。マブマブ、まあ、どういうものをやってるかといいますと、はい、まあ、あのここに認証機関名が4つありますけども、はい、正しく判断をして、でそれ の, あの認証されたマークをつけることによって、消費者の方がそれを見てあの選んでいただければ安心して安全なものを買っていただける、はい、まあ、こういうことなんですけども、はい、私どもの教育会は今の東京大学の先生が大半ですけども、東大 の, あの先生方にいろいろすげえな役員をやっていただいて、いやうちの地元なんか東大から一人出たらもう祭り騒ぎになりますけど、ね、何人いるんですか。例えばモバイルバッテリーの事故、これ再現実験 の,、うん、あの意外な編集ですね。そうですか。意外に、はい、結構攻めた。だやってだやってだやって。こういうこと多いですよね。開いてみました。アタッチケースは。はい。結構多くなりますよね、こういう火事というか、こういう事故が、まあ、かつて僕が子供の頃とか、若かりし頃の火災の原因って比較的寝タバコが多かったんですよ、うん、でもそれも変わってきましたよね、タバコも減りましたし、こっちが多くなってきましたね。そうです、家庭内の火事、うん、ケトル、電気ケトル、意外な編集なんです。ちょっとわかったらしいですね。ダメ出しもするんですね。あの昔のポットは倒れてもこぼれないんですよ、はい、だけどフランスの製品はこぼれる。それをあの S マークについては必ず試験をして湯がこぼれないようにしましょうというのを S マークとして認証しています。なるほど。これ、ま、例えばその S マークっていうのはこのケトルに関して言うと、まあ、日本の様式に合った設計がされてたら比較的 S がつきやすいってことですよね。倒れてもこぼれないとか、もちろんそれ向けにその設計をしますので。あ、これが試験 S マークの条件をクリアしなければなりません。それが安全基準に基づく製品。めちゃくちゃ面白い。工場のこうやってドライヤーを揺らしてコードがどうかとか
やらないといけないですね。安全基準に基づく製品試験の様子を見てみることにしま1万回ぐらいですか。ちょっと早田さん、ここボケしたいよ俺。この試験場を。試験場めちゃくちゃすごいよこれ。確かに日々やってらっしゃるってことですよね。日々ドライヤーがこうやってなってるってことです。もうドライヤーからしたらすごい拷問で1万回振られて下に重りつけられてるんだよ。ここもチェックするんだ。温度試験だ。蛇腹がついてるのはそういうの。ここが一番先に傷んでしまう。昔はよく壊れてましたよここ。昭和は安くするためこの蛇腹、形は似せてるんですけどめちゃめちゃ硬い、はいはいはい、材料使ってそれ安いから合理化したらここで曲がるんですよ。ああなるほどなるほど。ここで線がいたんだ。そしたらここそこでやられちゃうし、そういうもん設計じゃないってことですよね。ここでクッションにしないといけない。本当にその何のためにこれつけてるのっていうのが。ちょっと待ってください、これめちゃくちゃ面白いっすわ。冷蔵庫もだって人がね流れてきた冷蔵庫ずっと開けて地獄みたいな。いや地獄ってことありがたいのよ。あ面白い。興味深い面白さです。でこれ の, その項目とか試験方法とか装置こんなことをやりなさい、判定はこうですよっていうのは全部ここで決まってますけどね。なるほど。これによってはこれをやりなさいみたいな。そうそうそう、その商品ごとに全部決まってます。へえ。でもこれサボったら自分に返ってきますし、企業にとって命取りになるかもしれませんもんね。それは日本の企業はそう思います。そうですよね。だけど他の海外製品はそう思ってくれてるかというと、まあ確かに、うん、というところがありますね。まあ、その海外企業も自国の評価下がるのは嫌かもしれないですけど、ちょっと外のところの評価って1個変わるかもしれませんね。その事業者ってそんな国のことを考えてると思えないですけどね。どうしたんですか急に。ちょっと急に入局しようかと。政治的なことはあまり。いやーなるほど、すごいですね。いや急にグッと来たから。確かに S マークで買ってないですよね、冷蔵庫とかも。買ってないです。そうですね、そのブランド、うん、ブランドですね。安心安全、聞いたことのある、昔からある信用のある会社を買いますよね。でもそれが S マークが海外についてそれが安かった場合、そっち選択しますよね。選択肢として輸入事業者があのいろんなあの海外で買い付けに行ってそれを扱って日本で販売されているところが、自分のところの名称をつけてあのブランドをしているところはあります、ね、そこは S マーク取っていただいているところは結構ありますね。ってことは海外の方日本で販売したかったら S マークを取った方が有利になる可能性もありますよね。戦略を立ててやったのがダイソン。ダイソンの掃除機は取ってます。ダイソンはそれを取って進出してきて日本の市場で今多分トップになるんですかね。そうですよね。市場、一般の消費者は S マークを知ってますかっていう市場調査をしたら 32.9%。 いやこれ申し訳ないですけど知らなかったですし、この 32.9% も見たことがあるぐらいだと思いますよね。知ってるっていうジャッジはしてないと思います。知ってた方がお得になる可能性ありますよね。だって安くて S マークがついてたら、じゃあ僕はこれを選択しようっていう答えになるわけです。そうですね。はい。マブマブ。いや楽しかったです。あそうですか。楽しかったっていうか、そう思っていただけた。知らなかったですよ。もちろん家電量販店さんとかいろんなとこロケとか番組で情報言いますけど、やっぱ見てなかったですよね。まあ知らないのは普通ですわ。はい。と思います。でも知ってた方が、まあ、お得だなと思います。僕は。そうですね。はい。プロだけが見るものだと思ってたんですけど、うん、あ消費者としても見てもなんか選択肢としてお得につながるから覚えておいた方がいいかなと思いますけど、いや本当大変ためになりましたし、明日から行ってくるんですけども、オンエアの時はちょっと配信の時はちょっと違うかもしれませんけど、あの韓国ライブにも S マークつけていただいても大丈夫ですか。S、 あの日本で販売するもののみです、ね、あそうですか。あの韓国製造の製品を日本で販売する場合はつけていただく。あなるほど、じゃあ韓国ライブにはつかないですね。いや大変勉強になりました。ちょっとまたあのいろんな情報タイミングがありましたら教えていただければ。そうですね、はい、今日は放映されるんでちょっと
控えめにあまり過激なことは言わなかったんですけど。普段過激なんですか？過激なこと。いやこれで過激だとめちゃくちゃ怖いですよ。うちうちだったら過激です。ああそうですか。本日はありがとうございました。チャンネル登録グッドボタンよろしくお願いします。また見てね。イエーイ。